皆さん、こんにちは。ピンクレディーのケイコと、歌手で女優の増田恵子さんが、18日放送のテレビ朝日系、徹子の部屋にゲスト出演。4歳年上の夫との生活について語りました。ピンクレディーは1976年にデビューし、1981年に解散も、2010年に再結成。増田さんは私生活では44歳で結婚して20年となります。司会の黒柳徹子さんから、ご結婚の前は本当に仕事人間だったんですって、と振られると、とにかく18からデビューして、もう仕事のためだけに生きていたというか、100% お仕事に集中したいと思っていたので、結婚することになった時に、ちょっと大丈夫かなと思って、と振り返りました。仕事とお家のバランス、お家のことも 100% ちゃんとやりたいし、仕事は仕事で 100% やりたいから、ちょっと頑張ってしまった部分もあるかなと思ったりして、と増田さん、夫からは、K、そんな無理しなくていいんだよ、といつも声をかけられていたとし、やっと20年経って夫婦らしくなったかなというのと、自分も力が抜けて両立できるようになったかなと思います、としみじみと語りました。夫は料理好きだとし、お料理もよく作ってくれるし、私が夜遅い時には主人が作っておいてくれて、それをいただいたりとか、お休みの時には二人でキッチンに立って、主人が2品、3品ぐらい作って、と普段の生活の様子を明かしました。今年の正月は二人で過ごしたというが、おせちには役割分担があるとし、主人は数の子とタイの昆布締め、すごく美味しいの。だからお客さんが見えた時には喜んでくださって、と嬉しそうに話しました。自身の得意料理は、煮物ですね。家では、煮物の女王、と呼ばれているので、とし、お野菜とか鶏の手羽とかおこんにゃくとかもあるんですけど、全部別に煮るんですね。里芋は里芋、ごぼうはごぼうで、それでそれぞれのお出汁の分量も変えて、給食のおばさんみたいにお鍋がいっぱいに、と笑ってみせました。また夫はおおらかな性格で、私、どちらかというとマイナス思考だったんですけど、主人が本当にプラス思考で、こんなことがあってね、これどうしよう、とか言うと、何言ってんだ、酒でも飲んじゃえばもう忘れるよ、のものも、って言って、そういう感じの人と表現。なので、その日の悩みとか何かを、次の日に持ち越すことがなくなりました。おおらかになりました私も、と声を弾ませました。仲睦まじげなお二人ですが、離婚が噂されたことが、過去に数多くあります。原因がいくつかあるようです。一つ目が元旦那が再婚だということです。増田恵子さんと桑木友司さんは CM がきっかけで結婚に至ったそうです。増田恵子さんが2002年の結婚までに出演した CM は2本。1996年、日清製粉、冷凍スパゲッティ。1999年、日清食品、焼きそば UFO。どちらの CM がきっかけであったのか、詳しく調べてみたのですが、残念ながら詳細を突き止めることはできませんでした。ですが、この2本の CM のどちらかに、桑木友司さんが音楽のミキサーとして関わったことで、二人は知り合ったのではないでしょうか。二人が結婚したのは2002年で、増田恵子さんが45歳で、桑木友司さんが48歳の時、結婚式は東京都原宿にある、シャペル・デュ・リラという教会で行われたそうです。そして、結婚式同日に婚姻届の提出もしています。高齢での結婚となったお二人でしたが、お二人が出会われた時、実は桑木さんには奥さんと子供がいました。略奪婚だと騒がれたことで、お二人はすぐに離婚するのでは?と噂されたようですね。二つ目は桑木さんが自己破産を経験している点です。株式会社ギルドジャパンの社長だった桑木友司さん、ミキサー技師として活動していた桑木友司さんは、1986年に有限会社ギルドジャパンを設立し、1991年に株式会社化、その後も業績を伸ばし続けていましたが、2004年に自己破産しています。つまり増田恵子さんと結婚した2年後に自己破産しているんです。ピンクレディー時代の蓄えがある増田恵子さんなので、この時に離婚していても不思議ではありません。
3つ目は増田恵子さんと元彼野口五郎さんの関係です。増田恵子さんと野口五郎さんの熱愛は間違いないと断言するメディアもいたため、2人はそれぞれ異例の釈明会見を開くことに。増田恵子さんは電話で仕事の相談に乗ってもらっていただけと野口五郎さんとの熱愛関係をきっぱりと否定。野口五郎さんも歌手仲間で友人ですと熱愛関係を否定し、友人関係であることを強く主張しました。増田恵子さんと野口五郎さんの熱愛疑惑には肝心の決定的な証拠がなかったため、噂はうやむやになり幕を閉じることとなったのです。しかし芸能関係者によればお二人の交際はほとんど間違いがない情報だとのこと。ではなぜうやむやにされ破局に至ったのかというと、お二人の事務所の圧力によるものだと言われています。お二人は事務所の圧力に抗って結婚を無理やり通すために、増田恵子さんは妊娠までしていたといいます。増田恵子さんと野口五郎さんの子供は事務所の圧力により堕胎させられるはずだったそうですが、増田恵子さんサイドからの別れるから出産はさせてくれとの強い申し出により、お子さんは出産されたとのこと。ちなみにお子さんは順当に増田恵子さんが引き取ったそうで、この隠し子の存在が増田さんが現在の夫である桑木さんとの間に子供作っていない理由だと言われています。婚約報道まで出た野口五郎さんの当時の印象が桑木さんとの離婚の噂につながったのでしょう。最後に増田恵子さんの病気の噂についてお話しいたします。増田恵子さんは近年激痩せが心配されていました。痩せた原因はバセドウ病が関係しているとのこと。よく耳にするこの病気は甲状腺ホルモンの異常分泌によりさまざまな臓器がフル回転状態になってしまうという病気。そのため走ってもいないのに鼓動が速くなったり手の震えなどが起きたりします。代謝が良くなりすぎ痩せてしまうということもある厄介な病気です。増田恵子さんは病気を2005年に告白していますが、発症したのは1991年の34歳でした。ずっと病気を隠しての活動は辛かったでしょうね。気になるのは2023年現在病気は完治しているのかどうか。調べてみたところ、残念ながら完治したという情報は見つけられませんでした。また増田恵子さんには大腸がんの噂もあります。増田恵子さんは2019年末に腹膜炎だったことを公表していましたが、精密検査の結果単なる腹膜炎ではなく癌性腹膜炎だったというのです。癌性腹膜炎は癌が腹腔内に転移し末期に近い状態になった時に現れます。肝臓や大腸、胃などの癌が進行すると臓器を覆っている腹膜を破って腹腔内にこぼれ落ちることがあります。このように腹腔内に転移して散らばった癌を腹膜破死といい、癌性腹膜炎を起こします。癌性腹膜炎の場合、一刻も早い治療開始が患者の生死を決定します。また抗がん剤もかなり濃度の高く副作用が強いものを治療に使用するそうで、詳細は明かされていませんが、増田さんも清潔な闘病生活を送ったことが予想されます。癌性腹膜炎が見つかった時の増田さんの大腸がんはステージ4、余命は半年だと宣告されたとの情報もあります。しかしその後2022年末には最新ショットをインスタグラムに投稿しており、無事に回復されたことがうかがえました。ファンとしては一安心ですね。最後までご視聴ありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録高評価もぜひお願いいたします。それではまた。